こんにちは。満天下姫です。はい、今日はね、カルピスについてお話ししていこうと思います。誰もが知ってるカルピス、実は海外でも販売されています。今日はね、そんな世界的にも有名なカルピスのお話をしていくんだけれども、カルピスはカタカナなので、台湾で漢字の名前で販売されているので、漢字で書いたカルピスを書いていこうと思います。実はね、今日ね、カルピス買ってきてるの。濃いめのカルピスです。濃いのがね、やっぱり好きだから、何でも。なので、濃い方を買ってきました。こうやって見た時に、パッケージってよく見るよね。この青に、こう白のドットがついてるっていうのが、どのカルピスにも共通しているデザインなんだけど、これ何をイメージしてるかわかりますか？実は天の川をイメージしてるんだよ。知ってた？カルピスは1919年、覚えやすい。1919年の7月7日、七夕に販売を開始したっていうのを記念に天の川がイメージされています。じゃあ、カルピスってなんでカルピスっていうか知ってる？実はカルピスはカルシウムのカルとサンスクリット語で最上の味っていうのを表すサルピスっていう言葉を組み合わせてカルピスなんだって。確かにね、カルピスは美味しいし極上の味です。すごい美味しいよね、カルピスって。ここでちょっとした小話なんだけれども、アメリカではカルピスっていう名前じゃなくてカルピコっていう名前でカルピスが販売されています。それなんでかわかる？私これ知った時すごい笑っちゃったんだけど、カルピスを英語で発音するとカウピスだから、カルピスがね、カウピスに聞こえるでしょ？牛のおしっこっていう意味なの。だからカルピスをね、アメリカで発音するとちょっとおかしな目で見られちゃうので、アメリカではカルピスじゃなくてカルピーコで販売されてるんだって。面白いよね。牛のおしっこはちょっと飲み物だし、さすがに販売できないね、それはね。さあ、早速カルピス書いていきましょう。いくよ。まずカルピスの「カ」から。「カ」はなんとこの字がカルピスの「カ」として何言おうと思ったんだっけ、忘れちゃった。カルピスのね、ルがね、ちょっと難しいので、ちょっとゆっくり書けますね。はい、次が開いて、縦にね下ろします。真ん中に引いて、はい、これがカルピスの「ル」になります。次もね、結構難しくて私も苦手な漢字なので、ちょっと気合い入れて書きます。もうすごい苦手なんだよね、これ。多分得意な人あんまいないんじゃないかな。で、こことここに点を打ちます。そう、必須の「ひ」。最後「す」。すなんだったっけ？あれなんだっけ？あ、そうだそうだ、思い出した。危ない、思い出した。忘れるとこだった。
よし、最後。はい、できました。これでカルピス。じゃあ今日はちょっとね、ポイントがいっぱいいっぱいいっぱいだから、たくさんポイントの日だから、みんな気合い入れてね、聞いてください。はい、まずカはね、ポケモンの時だったかな、いつかやったのであんまりもう言いません。ただこのねエリアがあるんだけれども、左上の方に口を書きましょうっていうことぐらいかな。次、このねルーに当たるところなんだけど、これ最近よく見るよね。なんでかっていうと、鬼滅の刃の禰豆子、これに示す辺をつければ禰豆子の根になるの。この漢字はちょっと見たことあるなーっていう人は多いと思います。じゃあそれのねコツをいきます。横線を引いた後、まず縦に引かないでハの字を書きます。じゃあまずしっかり下に下ろしてまっすぐ、ここはもう特にコツはないです。最後ここまでいったら縦にまっすぐ下に引きます。でここ下が合うように引っ込みすぎない、飛び出さすぎないところで止めまして、最後この目をできるだけ全部一緒になるように書いていきます。必須のね「ひ」っていう字なんだけれども、ここはねポイントすごいたくさんあって、まず書き順がすごくめんどくさいっていうか覚えにくいので、覚え方としては真ん中右左最後「は」を書くで覚えててください。ちょっと難しいよね、書き順ね。コツはこの2画目と1画目の高さは合わせます。3画目はちょっと頭を開けてください。そうするとすごい整って見えます。ここは必ず下は合わせましょう。最後「歯」の部分は特にないんだけど、ちょっとね気持ちいい、こっちの方が頭出てるよね。ちょっとね歯でも右上がりに書く方が綺麗だと思うので、ここは合わせないでちょっとね右のチョンを上に上げてあげましょう。最後「思う」、田んぼの「と」はもう何回も言ってるので言いません。お部屋が等間隔になるように。最後「心」はね、ここ全部まっすぐ合ってるの分かる？揃えてあげるとすごく綺麗に見えます。ね、心の2画目細く入って最後太く出るっていうのをイメージしてみてください。それはボールペンとも一緒で、入る時にねでーんって入ってしまうよりはこうかすれてるというか、スーってちょっと細く見えるところから筆圧が濃く見えた方が、ボールペンも筆圧ってすごく綺麗に見える上で大事になってくるので、そこをね是非注意してみて書いてみてください。それでは今日も最後まで見てくれて本当にありがとうございました。今日はねおまけでカルピスの濃いめを頑張って食レポをしながら飲んでいきたいと思います。よかったらチャンネル登録と高評価ぜひよろしくね。バイバーイ。さあ本日のおまけです。さっき言った通り濃いめのカルピスの食レポを頑張ってしていきたいと思います。私ほんと語彙力がなくて美味しいとしか言えない人なんだけど、見てくれている外国人の方とかまだカルピスを飲んだことないって人はいないかもしれないけど、そういう人のためにできるだけ詳しく味を説明していきたいと思います。それではいただきます。美味しい美味しいです。ちょっとレモンの味がしてすごい甘くて、美味しいです乳酸菌の味がします。おしまい。ねえちょっと待っておまけと関係ないんだけどさ、上のカメラ押すの忘れてたなのでこっちのねカメラでちょっと見せておきます。こういう感じにかけてました。ごめんなさい、ちょっと今日上のカメラなしになっちゃった。ごめんなさい、ほんとごめんなさい。
はい、こんな感じでグダグダした動画でした。ごめんなさい。バイバーイ。